こんにちは。今日は亀甲流のお話をしたいと思います。先日未生で育てようと思って種をまいたんですけれども、そちらを1週間経った今日確認したところ、明らかに根っこが出始めている種があったのでご覧いただきたいと思います。植え付けはちょうど1週間前にしたんですけれど、10粒種を植えました。小粒の赤玉土に植え付けをしたんですが、5粒は腰水管理をしていて、5粒は湿らせた土をジップロックにそのまま入れて管理しています。で、今日発根したのはこちらのジップロックに入れたものの1粒です。それがこちらです。はっきりと根が出ていることが分かりますよね。赤茶色の部分を土の中に差し込んで、羽の部分は地上に出して管理している感じになってます。今日気になったので1週間ぶりに一粒一粒種をピンセットで取って確認したんですけれど、こんな感じで赤茶の部分のところから根が出ていました。10粒あるうちの1粒なので、まだまだこれから発根してくるのかなと思います。亀甲流は人気がありますが、なかなかホームセンターなんかで手軽に手に入らないと思いますので、種から育ててみるっていうのは面白いんじゃないかなと思って実験してます。もしよろしければ播種をした動画もありますので、そちらもご覧ください。また何か変化があったら皆さんに経過報告したいと思います。それではまたお会いしましょう。